それぞれの地域で活躍する人や物を紹介する博覧会が県内で増えてきました。一番新しい焼津オンパレ、オンパレード博覧会です。イエーイ、市場ワクチン。ご覧のスポンサーの提供でお送りします。ここからハイキングコースになってくるんですよね。はい、そうですね。こんにちは。こんにちは。こどういうとこ行くんですか、ここから。焼津アルプスということで、高草山と満貫峰があるんですけども、はいはい、まあ、ここのすぐ後ろに法華寺というお寺があるんですが、はいはいはい、まあ、ここ現在地から、倉掛峠を通りまして、はい、そのまま満貫峰へ行くというコースですね。はいはいはい、一番皆さんご利用していただいているコースになります。一番の醍醐味は静岡市内と焼津市内がもう一望できます。でその後に、はい、黒潮温泉を満喫。黒潮温泉という天然温泉がありますので、じゃあ焼津アルプス登った後、じゃあみんなで、黒潮温泉で癒してから帰りましょうというようなコースを、計画しましたんで。こんにちは。次に向かったのは焼津小川の港です。こんにちは。今回はあの深海魚のお話をスライドショーをこう見せていただきながら、はい、あの話をしていただくというスペシャルプログラムを開催します。はい、本当の深海がすぐそこに広がってる焼津市のその深海の魅力を知ってもらいたいですね。はい、苗が、ね、はい、列になって植えられていきますけども、あのまんま、あのまんま、あのまんまです。ほったらかし。自然農法の田んぼで採れたお米を炊いたり、田植え体験を紹介する2人です。わー、あー、そう、色は濃いですね、玄米の。玄米、そうですね。あー、そうなんですか。いい香りがますね。すごい、うん、美味しいです。色も濃いけど。オンパレードはどういう気持ちを込めてますか。はい、そうですね、あの焼津たくさんの地域資源ですとか魅力のある人とか、本当面白いこと、楽しいこと、美味しいものがいっぱいあるので、そういった魅力があのパレードして歩いているようなこう博覧会になるといいなと思って作りました。ご覧のスポンサーの提供でお送りしました。